春田山六夜春というとかつて紀州に遊んだ時のことが思い出されてきたあそこは潮流の関係で春の来ることが早く伊勢あたりはまだやっと梅の花が散った頃なのにそこでは山桜が咲き乱れ夏みかんが大熟し菜の花がきくカエルの声が至るところに湧くよう聞こえた。 それにそこは水蒸気が多く木々の緑の色にも他に見ることのできない艶があっていかにも春が脳であるというような気がした私は降りしきる雨をついて時には渓流の絶壁高く白く咲いている花を仰いだり時には大きく暗い滝のあぜに明るく現れている花を眺めたり山から山へと越えてゆく山旗に沿った道に カエルの鳴き声を懐かしんだりして、熊野から泥八丁、玉木山、湯の峰の温泉へと歩いて行ったことを思い出した。それに、その時分には私はまだ若く、黒いキャラ子の紋付きの羽織を着て、わらじを履いて歩いていたので、至る所の雨に濡れた山桜の花びらが一面にその羽織にくっついて取れないので、それに興味を感じて歌を作ったこともあった。 それから塩原の塩の湯の奥で味わった春も私には忘れられなかった。それはもはや5月で都会では晩春とさえ言うことができなかったけれどもそれでもそこにはまだ山桜が咲きわらびも燃え山うどが出て何とも言われない静かな春が辺りに道ちわたっていた。それに高い深い山で全く辺りが限られている中に渓流の音がしたり ばったりの音が折々けたたましく響いてきたりするのも、夜離れした春という感じを私に誘った。